僕も夏目さん疑ってもう僕夏目さん疑ったらもう僕つってください。もうあ、わかりました。うん、じゃあこれで夏目先生インポスターだったら僕ぶち切れますね。もう赤井さん、そんなわけないじゃん。突しそうですね。いや、夏目さんがね、まさか江戸のこんな、それはそれ言い過ぎだよ。それ、あ、じゃあ夏目さんインポスターだったらちょっと自白した方がいいかもしれないですここまで来ると嘘つきみたいになりますよ。頑張っちゃうぞ。まあでも難しいよね。初手キルしないとタスク負けしちゃうし、初手キルすると2キル発生しちゃうとね、さっきみたいに取れちゃったりするから。違うね。白。めっちゃめっちゃなんか悩んでましたね。なんかうろちょろしてこれ死んでないよな、死んでないよなってちょっと悩んでました、ね、相方がキルした瞬間に押そうとしたんじゃないですか。めっちゃね、ちょっとマジで怖かった。あれだ、心臓バクバクでした。なんかね、すごく白かったですね、僕目線。なんか僕がアドミンから出てきてカフェテリアの入り口あたりでなんか引き返そうか、いや、やっぱやめようか、引き、やっぱ押しちゃえみたいな感じの揺れ動いてなんかインポスターっぽくはなかったですね、あんまり。まあでも今日は特に詰めらんないかなっていう。ああ、全然ね、それは間違いです。間違いです。いや、白いな、つめ先生でしょ。真っ白だわ。白いわー。素晴らしい、素晴らしいな。いいですね、真っ白や、気持ちいい。天才。あと70秒褒めて。じゃあ夏目先生は白書くってことで。白書く、もう僕もう一切疑いません。もう、はい、じゃあインポスターの方分かってますよね。じゃあ夏目さんから。これで勝利画面がこうディフィート、夏目先生がふーんって浮かんできたらもう。もう何、明日から何を信じればいいのか分かんない。確かに。僕も夏目さん疑います。もう僕夏目さん疑ったらもう僕つってください。もう、あ、わかりました。うん。じゃあこれ夏目先生インポスターだったら僕ぶち切れますね。アメリカさん、そんなわけないじゃん。煙突しそうですよね。いや、夏目さんがね、まさか江戸のこんな、それ言い過ぎだよ。それ、あ、じゃあ夏目さんインポスターだったらちょっと自白した方がいいかもしれないですここまで来ると嘘つきみたいになりますよ。食べてるよ、自白ボックスがあるんで自白弁当あるんで。いや、インポスターだったら自白したいんですけど、え、もう絶対クルーメイトなんで大丈夫です。クローメイト、黒いメイト、黒の友達、インドスターや、黒の友達あれ、怖い、これ夏目先生、何だ、入れんなよ夏目先生に、誰だ、許せねえ、これ二郎です、絶対クロムさん入れてんじゃん、これ許せねえぞ。意外にちょっと今の駆け引き難しかったね、ずっと若干ね、初日から分かっちゃうんだよな、インポスターって言動とかがなんかちょっと不安定なんだよな。もうちょっと今回サボタージュ押さないです。ちょっと任せたい、初手キルをちょっと頑張りたいから。僕サボタージュやっと違うからな。だからこれね、次のサボタージュかな、ガラスなら。ショートカットキーを使いたいですね。大事だな。夏目さん殺したかったな。あ、やべ、終わった。危ねえ。
わあ、やってた。うわ。え、でも夏目先生結構直近でエレクトリカルで見ました。とりあえず砂染さんがカフェテリアの左側ですね。あ、カフェについてました。今レポートなる5秒ぐらいか10秒ぐらい前にカフェにやったんで、僕と砂染さんだと思います。あと O2 にも。あ、もう5秒前からいたんですか。あ、そうか、藤宮さん。僕は O2 からレポンカフェって入りました。あ、1個いいですか。エレクトリカル私入るときに水色、茶色、白が出てくるのとすれ違って、ね、奥にアベレージさんがいるので、アベレージさんはできないように見えてます。おー、はい、茶色で、で茶色と白が白と、あ、あ、違う、茶色と水色が結構白最後まで近くにいたんじゃないかなと思うんですけども。あ、いないです。いないですね。あ、いないんだ。え、夏目先生ですよね。うん、うん、それ時間には多分竹雄さん行ってないですよね。行ってないですね。多分、あ、ロアとかの方に抜けたのならロアだと思います。はい、僕シールドにいるんですけど、シールド2チありました。シールドは確認してないですね。うん、オッケー。そこで見てないな。 O21 がちょっと気になっちゃって。そうですね、ナビゲーション O2 っていう風に移動しましたよ、ね、あ、それ富士宮だと思います。あー、うん、停電中ナビゲーションです。なるほど、停電中。あー、んでその後に O2 って。あ、最後アドミニちゃん誰でしたっけ。最後竹尾オラフ。あ、オラフ君か。竹尾オラフがアドミニで、はい、僕じゃあその辺いるのどうだったかな。O21 かな。O21 見てくれてるかな。O21 見てます。あ、じゃあそれだ、はい、それだ。あ、オッケー。じゃあカフェっていうのは藤宮さんってことですかね。そういうことになります。あ、じゃあ合ってますね。え、じゃあちょっとあっちの方が詰めやすいんじゃない。その、うん、夏目さん、夏目先生のね。あ、そうそう。で、竹尾さんとラフさんの証言が必要なんじゃない。うん、はい。お互いが無理そうなのかとか、お互い疑い合ってるのかとか。絶対無理です。置いて出たってことですか、夏目さんお二人。そう、サントスさん入ってきたんじゃなかったっけ。違う、私が入って出てるよ。だから違う方に分離したってこと、はい、エレクトリカルの前で私が入る茶色水色が出てくので、出てったと違う道っていうのは分かるけど。出てたのか。そう、出てる。ん、出てった。茶色水色出てってるよ。扉開いた瞬間ですか。扉開いた瞬間にオラフ君出てるんですよ。その辺と死亡推定時刻は教えてほしいかな、うん、エレクトリカルの。うん、はい、いい切りペースなんじゃない。一人残されても戦えるな、この人数だったら。はい、ありがとうございます、はいはい。あ、はい、私はエレクトリカの前でその3人がどの時系列で出たか覚えてないで、その3人が出て、例えば最後白色が遅れて出たとかはあるかなと思いますけども。ああ、多分僕と竹尾さん視点だったら夏目先生は、ストレージ側には行ってないんで視認してないですね、はい、そうですね。で、扉閉まってて、うん、エレクトリカルの停電起きた後僕が直したんですけど、その後2人入ってきたのかな、はい、アベレージさんと夏目先生が入ってきました。はい、でそれで、オラフ君が扉閉まった時に扉の前でずっといたのは僕が視認してて、扉の前で待ってたんですよ、はい、で扉開いた瞬間にオラフ君と一緒にストレージアドミンって入ったん で、はい、で、あ、じゃあもうお互いできないですね、はい、そうです。あ、でしかもアドミン情報も出てるから間違いないですね。え、サントスさんはなんでアベレージサマリーって話なんですか。私がその3人が出てくるのを見た後にエレクトリカの最奥でアベレージさんがいるのを見たんで、ごめんなさい、一キルもできないっていうわけじゃなくて、夏目さんのキルは無理っていう主張です。アベレージさん目線は、うん、その通りです。夏目先生と一緒に閉じ込められて、で僕はその間、うん、エレクトリカルで作業してました。で、開いた後に砂染さんが入ってきて、僕ずっとエレクトリカルで作業してて、砂染さんが出てって、通報で砂染さんも死んでたんで、多分死んでるとしたらロアからストレージのどこかだと思います。砂染さんもこの辺ってこと。そうですね、もうほんと直近です。ん、あれ、砂染さんカフェテリアで見つけたんじゃない、私だっけ。カフェテリア、あれ、カフェの左です。砂染さんは、それは藤宮さんがレポートして、はい、リアクターが鳴った時砂染さんリアクター来てて、でロアエンジン側には来なかったんで上回り行ってるはずです。あれ、え、じゃあ待って、藤宮さんカフェで砂染さんだっけ。そうです、そうです。だからリアクター直した組に犯人あで、そうね、一義差もないね、オラフ君の情報があるから、はい、カフェにのリアクター直した方ってどなたですか。リアクターは、いや、直してない。そこよりだけどリアクターまで行ってない。夏目さんの話、え、結局サントスさん目線、アベレージさん無理で、アベレージさん目線は可能な人を整理してほしいから。それだったらサントスさんになっちゃいますかね。サントスさん、でも最後一緒にエレクトリカルいたんじゃないですか。うん。一緒に、あ、タスクやってたんでわかんないです。どうなって。
つか。また6人番目になるのかな。あ、1個だけ確認いいですかね。はいはい、クロムさんがさっきシールド位置確認って言ってたじゃないですか。はい、そのってどういうルートで行ったんですかね。アドミンストレージシールドだっていう風に言ったって感じですか。はい、だからその時に誰にもすれ違ってないです僕は。センターさんはどういうルートでおつい。そう、センターさんの話聞きたいな。僕はアドミンカフェテリアウェポンナビゲーションおつですね。で、ジミヤさんがそういえばおつやって、多分助けてて見えてなかったな。一応藤宮さん一人いたのを確認してナビゲーション行きましたね。じゃあ、砂溜めさんキレに関しては先端さんできる。ああ、まあそうな、まあ左上だから。え、アドミンカフェテリアウェポンおつですよね、まあ。アドミンカフェテリアウェポンカフェテリアウェポン、そう、おつナビゲーションおつが最終一応おつか。まあ時間的に、まあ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 。あーでも確かにカフェのなんか左下くらいから右上に向かうのは1回見たな。あ、そう、サントスさん、そうだ。見た。右上に上ポンに行くのは見た、ね。そうそうそう、そうだそうだ、あの時。サントスさんはエレクトリカルにストレージ側から入ったんでしたっけ。そうです、そうです。ストレージ側から入って、私が入るときに、茶白水色が出てくのを見て、左奥でアベレージさんがタスクやってるのを見ながら、私が右のタスクを始めたってかな。砂詰さんと佐藤さん勘違いしたのかな。じゃない？できるか。え、あ、でも他の人いない。目線佐藤さん無理なら、クロムさんだと思うんです。うん。そうですね。アドミンなかったでしょ、シールド1。僕見てなかったんで。僕も見てないよ。見てないじゃないですか、それ。いやー。でもなんかお互い無理そうなんでしょ、竹雄さんとオラさんが無理で、サントさんとアメリさんも無理そうなんでしょ。うん、でも7はちょっと怖くない。スキップ入れますけど僕は。ペアでいいんじゃん。ペア、正直ペアどこ組ませる。白い人が組。まあ、竹雄さん、竹雄さんと竹雄クロムさん、竹雄クロムで行きましょうか。そうですね。いいですか、はい、クロムさん。いいと思います。いいっすけど。僕まだタスク結構残ってるんでお願いします。あ、じゃあ大きいです。オラフさんとだいぶ一緒にいたんで。センターさんに1票入れたのは私です。ファイトです。なんでサンタさんが見てくれてんじゃなかったの？ああ、聞こえてない。うん、ヘイト分散しすぎたかな。行けるか。いいボタン。ああ、ナイスでいい。はいはい。ああ、ちょっと早かったかな。サントさん投票理由聞きたいんですけど、ああ、でもまあ、1個前のターンか。あ、そう、だから、ああ、そうかそう、思い出した。ああ、そうかそうかそうか。思い出したから。そうかそうか、時系列が。なんで、サントさんが僕の行動を見てくれてんのにと思って。あ、そうそうそう。それ出す前だから、そう。じゃあ、アシューさんと。アシューさんも左側だと思うんですよね、下にあるとしたら。あ、でもアドミンとかわかんない。アドミンないか。アドミン情報なんかありますか？下位置がありそうな位置。そう。アシエさんですか。うん。オツ位置ついてたのか他は。いや多分通路じゃないですかね。多分位置だったら多分僕と竹雄さんが二人とかで出たなら。砂溜めさんかアシエさんどっちか発見しようとしたところをキルされたとかかな。もうなさそうでした。右は多分僕のオツ。右はないですね。ってなったら余計僕はクロムさんが黒くなっちゃうんですよね。浮き位置で。うん、浮いてるけど左なんですよね。だってそもそも夏目先生とアシエさんが死んでたっていうのが左っていう話みたいな。あ、アシエさんって左なんですか。今左って右側はないと思います。一応クロムさんのもないと思いますよ。行動もうちょっと前ぐらいから教えてもらえばいいんですか。もうちょっと前どうだったかな。俺うわでもどうだったかな。あれオラフタキオって最後アドミンに入ってきてるの見られたんでしたっけ。二人だけなんじゃない多分。そうですね、そこはお互いの証言ですね。なんかエロプタケの二郎ってケアしなくていいんで、ちょっと分かりました。ないですよ、それは。いや、それを他の人から証明してほしいんだけど。ああ。まあでも、O2 に先端さんがいることを出してるから、うん、そこも。僕、後出しですかね、O2 いたの。ああ、じゃあいいのか。あ、ごめんなさい。じゃあ大丈夫です。まあ、薄いか。まあ、
追うんだったら、エレクトリカルキル、ん？エレクトリカルじゃない。どっちかがキルして、どっちかがアドミン見てて、うん、だから本当に見てた。なんかキルの前に見てたっていうのは、ちょっとあり得るけど。まあそんな疑ってないけど、可能性としてあったらやばいなと思ったの。あの、まあでもカフェの人もあるから、うん。次の機能でちょっと話します。とりあえずクロムさんとペアで。はい、はい、はい。いいと思います。失礼しました。はい、あ、俺全然右にないんですけど。知ってますよ。だから右から言ってます。チクシオってうめえてめえ。タキオさんのタスク進まないんじゃない？それだったら。うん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 。いや、言ったからおかしくない。まだ早い。じっくりだな。僕がキルペース上げないとな。誰かこう来ねえかな。アベレージメッドウェイで竹尾さん死んでるの発見しました。クロムさんやってたね。いや、やってないけど。ごめんなさい。いやもう一回言います。アベレージがメッドウェイ入ったら竹尾さんが死んでました。でクロムさんがペアだったんでクロムさん入れます。でクロムさんもメッドウェイいました。停電が、まあ、OK です。あれクロムさん入れるんですけど、はい、直前エレクトリカル1ずっとついてて、あれ何だったんだろう。なんか言ったんですけど、あ、それ多分僕じゃないか。誰だったんだろう。サンコさん見てなかったです。見た。で、コミュで遮断される直前は、エレクトリカ多分見て、アドミンにカフェ。消えたんだ。見た。アドミンにカフェさんアッパー1でコミュサボが入った。確か。エレクトリカ1は消えた。確か。あ、消えたんだ。あ、うん、アベレージさんじゃないですか。まあ、そうっすね。仕方ないっすよ。まあ、よく見つけました。もう一郎って誰ですかね、そしたら。そしたら、オラフ君、タケオさんは絶対ありえない。うん、そうだね、もう否定できますね。これで100白なんで。これでオラフは100白だね。うん、じゃあ、僕かセンターさん。なりますね。サントスさんとアベレージさんは。お互いが無理っていうなら、エレクトリカルキーが無理なら、センターさん、砂ザメさんキルに関してはセンターさんか、藤宮さんのセルフですよね。そうっすよ。さっき、一応、一応、まあ、サントさん僕の動き示してくるか、出るかあれだけど、一応カフェテリア付近にはいたっていうことなんで、その辺のその僕を見た後の動きも一応教えてほしいかな、サントさんから。あ、私の動き？そう、だってカフェテリアで僕を目撃してるわけでしょ。はい、カフェテリアの入り口左側、下の、トノジのちょい左ぐらいのところから右斜め上に行く先端さんを見ました。その後私はストレージエレクトリカルの前ドア閉まってるもう下行ったんって感じなんで、はい。あ、で、そこからさっきの話ね。さっきの話につながってます。でも、あれでしょ、あとオラフ君のあのウィン情報的にはさ、はい、キル下っぽくなかったでしょ、ずっと2だったわけでしょ。ずっと2になったんで、多分藤宮さんがウェポン側からカフェテリアの方に死体探してるので2位だったんだと思う。ってなると、まあ、あの時、それか藤宮さんがキルしてずっと行って、勝ってんのどっちかです、ね。藤宮さんが2位で。いや、それはないですね、O2 で 見かけてるんで。ああ、ありえるな、そしたら。時間差でレポするのも考えられないから。まあ立ち回りよりだったな、言うならば。警戒されてるのはちょっときついな、これ。ちょっとタスクで終わっちゃうな、拾ってたら。
てる。あっち。いいボタン。あ、強っ。いや、藤宮さんじゃない、はい、これも。藤宮さん以外一気に確認したんで、はい、押しました。ちなみにリアクター来てたんって誰、僕とアベリさんとサントスさんと、うん、そうですね。私が一番最後に来ました。そう、私が一番初めにダウンロードやってました。サントス1、オラフ2、3、4が同じくらい。安倍さん、あ、安倍先端が3、4同じくらい来て、うん、藤宮さんが一番ここ来た。ああ。いや、でも藤宮さん、サントスさん綺麗。微妙そうだけどな。あ、それかクロムさんがアドミン見てたならそのキルフラッシュとか、そうそうそう、なかったでしょ。そう、だからあるとしたら相方のそうレポートぐらいだけど、クロムさん、僕は夏目さんキルも不可能で、アシウスさんもおそらく左側なので、うん、まあクロムさんと藤宮だったらシールドら辺でワンチャンあるかなぐらいだし。ちなみに、あ、私センターさんがカフェから右上に上がったって言いましたけど、初め右上に上がってその後ぐるっと左上に行って殺しては一応できなくないので確定で、まあ、確定しろ。いや、あの藤宮さんの多分オーツの滞在時間で分かるはずかな。多分タスク何個やりました、覚えてないかな。僕はあのゴミ捨てと落ち葉のやつやった。あ、2個やってたんか。1個だったら多分ピンポイントで目撃してるからと思ったけど、うん、アベレージさんは黒本さん釣ってるし、オラフ君は竹雄さんと一緒だったから、オラフ君は絶対白いから、うん、隠しろっすね。だから黒本さんも疑ってたんで、うん、あとタスクってみんなどんくらいですかね。あとが結構ありますね。あと3個くらいかな。3とか2個。了解です。いやー、わからんな。でもオラフ君は死んでほしくないな、マジで。マジで死なないでほしい、死んでほしくない。そう、え、皆さん目線って誰ですか、あと1人って。まあ当たり前だけど、藤宮先端じゃないですか。うん、藤宮先端。藤宮先端で、アベレさんがさっき、アベレさんがさっきサントスさんって言ってた。あ、いや、ごめんなさい。は大丈夫ですか、ね、まあボタン押してくれたし、うん、そうそうそう、了解です。え、でも、まあ、まだ、いや、僕スジメさんじゃないと思うからな。あら、まあでもサントさんは薄いくまだあるかなと思ってます。だって誰かが近くにいてレポートとかいう状況でもないでしょ、だって。まあ、うん、ほとんどアドミンとかですよね。いやー、これ隠しはな。3キル。3キルしかないかな、これ。オラフ君を完璧なキルできれば。いや、でもタスク的に無理だな、それ。いや、でもオラフ君キルしたらタスク進むな。キビ。キビいな、これ。リアクターでサントさん殺すしかない。いやー、離れねえのか、そこ行くしかないな。いや、待っとくか。先端さんですね。え、ちょっと待って、あ、いつポジ来た。いや、違います、ちゃんと言えますね。アブレイさん、まず僕をアドミンの前で見てくれてます。僕、直線でストレエレクトリカルに、サントスさんと、センターさんがいて、僕ストレージの扉が閉まったんですよね。あ、閉まった。で、その後なんかセンターさんがチラッてストレージの方来て、
扉が閉まって僕はエレクトリカル入れなくて仕方なくアドミンの方引き返したって感じでレポートになったんで、あ、引き返したんだ。あのストレージの横の扉でいたんだけど見えなかった、はい、ずっといたんだけど閉まってからオラフ君、オラフ君さんが、うん、オラフ君見てなかった、ずっといたんだけど誰ですか、これ疑われそうと思ってオラフ君に見てもしくてドア越し見えなかった、左の、あ、ストレージのですか、うん、うん、いました、センターさん、ええ、どういうことですか、え、もう、え、待ってください、 これだから僕、い、あ、じゃあ見てくれてるんでしょ、センター、あ、じゃあよかった、よかった、よかった、え、センターさん見てますよ、はい、そうそうそう、だから僕ずっといたでしょ、いました、そう、ん、センターさん視点じゃ誰になるんですか、それだと、え、もうアベリーさん、あ、じゃあセンターさんでいいや、ん、え、でもてかオラフ君だって確証でしょ、だってね、それやばくないその発言やばくない、え、だってオラフ君隠しとった話だったじゃん。急にここで、あー、マジか。いや、僕が浮き出てくるってことですか？いや、僕、じゃあ浮き出てるとかじゃなくて、もうオラフ君が隠しの時点で僕しても、アベリさんしかないのよ。あー、インポスターでもそういうふうに言うしかないってことか。なるほど。いや、そうな、いや、そうなんですけど。ポスターでもっていうか、それで言うなら僕、隠しろって昨日の共通認識やったじゃん。はい、あ、そうそうっすね。いや、でも、砂田さんキルに関しては、もうサントスさんも藤山さんもやられてるんで、アベリさんは無理なんですよね。だから、それが、白出ししてくれてるし、それ、ちょっと落ち着いてほしい。それが、だから、クロムさんのキルでしょ、クロムさんの最終位置、ストレージ、うん、あの、シールドって言ってたけど、結局、証明できてないじゃん。うん、直近のキルだとあり得るのよ。いや、わからん、これ。いや、でもなあ、ごめんなさい。ちょっと、クロムさんね、絶対クロムさんだと思うよ、カフェテリア。いや、ごめんなさい。いやいや、大丈夫。いや、もうこれ、ごめんなさい。いや、これ間違えてた、怖い。いや、あの、僕が、俺これはね、先にずっと見てた、変に。ボタンがね、セキュリティナイスすぎた。ナイスボタンだね。ああ、ナイスボタン、ナイスボタン。そしてよかったー。ってか、ごめんなさい、オラフ君隠しろなのになんか、あの盤面が初めてで、ちょっと変ななっちゃいました。いや、僕もなんか、びっくりしました。いや、ボタンが全てだった。あと、セキュリティもうリアクターになった時は見てくれてましたもんね。そうですね。ああ、よっ。ボタンが素晴らしい。15秒くらいじゃなかった、センターさん。もう多分、キルクール開けた。あの、ボタン押されなかったら。多分か、勝てたね。すごい。いや、マジでナイスすぎた。あのボタンすごい。よく押したなー。ボタン押してないんで、今日に限って。てかそもそもね、多分そもそもがサントスさんがボタン意識を上げたから、あれが偉かったね、サントスさんがその1個前を倒してたから。いや、藤宮さん、絶対エレクトリカルで死んでる自信あったのに、そうっすね、悔しかったな、悔しかった。最後尾だったんで、あれ、もう 目の前ですよ、あの、サントスさんがレポートをするあ、ドア開いた瞬間殺したと思うんですけど。いや、私も死ぬほど連打しながら、最後殺されて、チキショーって言いながら死んで瞬間でした。あと一歩動いてたら、多分レポートできてましたね、あれ。そう、え、帰ってこい、オラフ君って叫びながら。いや、そうなんですよ。一回アドミン確認して、サントさん死んでるかなと思って。うん、いやそうだよ。アベリさん、初手ボタン押しときよ、こういうときな。もう、なんで残してんだよ。いいですよ、それこそ。まあまあまあ、押してくれたから、やっぱり僕も今回は譲って。いや、あのボタン、マジで強すぎた。いや、強かった。いや、お見事。お見事。お見事。もだいぶ。ああ、せっかく。せっかく。あき、せっかく。あ、センターさん、左目で殺してるやっぱりか。カフェの左目で殺して、アドミンの方向行って、そっから右上に行きました。あ、その後に見たのか。そう。で、その後、アシューさんを O2 で殺してます。O2 なんだ。うん。いやー、素晴らしい。夏目さんは。いや、オラフ君、すごいね、今日オラフ君。うん、主人公だった。大活躍まで生きた。あれはもうボタンのあれです。夏目さんはどこで、ね、ずっと頑張ってた。どこでキルされたんですか。あ、ロアエンジンで死にました、黒川さんに。もう本当にレポートの、ね、直前に。サントスさんと別れ、合流して別れた直後ってことか、エレクトリカルから。あ、そうです、そうです。で、出て行って、ロアに行って。まあ、確かにクロムさんしか浮き行ってなかったからな、あの日は。なかなか。でも、3キルがすごかった。そう、3キルが怖かった。それでも。あれ、やばかったですね。勝ったと思ったんだけどな、偉すぎるあのボタンは。いや、サントスさんの途中のボタンも強かったですね。いや、あれも、ボタンが偉すぎた。ボタン意識がかなり良かったですね。いや、マジで、もう、本当に。
上回りが良かったですね。なんか下にある死体を見つけに行くんじゃなくて、もうボタンを優先して上回りで行ったっていうんですよ。確かに確かに。まあ、あとはメドベイのアベレージさんがちゃんと発見が早かったっていうのが、クロムさんそこでスキルクール貯めてたんで、あ、そうそう、スキルクール貯めて、だからアベレージさんがもう10秒来るの遅かったら、多分アベレージさんがメドベイ入った瞬間に殺されたと思うっていう、来るな来るなというキルクールを。いやー素晴らしい、発見早かったな。いやーマジ勝ちたかったな、ごめんね。いや、ごめんごめん。マジで。めちゃ惜しかった。めちゃめちゃ惜しかったですね。惜しかった。いや、もうちょっと何か違かったら、すいません。いやアベレージさん、メドベイ行ったのは、なんかアドミン確認してとか、そういう感じですか？一応、まあ、死体意識で、なんか、部屋見てって感じで、ああ、なるほど。いや、偉かった、あれは。ありがとうございます。みんな偉かったな。もう、インポスター目線、もう最悪やった、もう。あの、キルを。ボタンがね、マジで全部強かった。あの、キルしようとした瞬間にボタン押されて。いやー、惜しかったな。あと、あれ、間違えたんですけども、なんか、藤宮さん白く見えてきたなってセンターさん話したのって、あそこって5人に容疑者の場合って、ローラーで負けるから容疑者を増やしに行ったって感じだったんですか？それとも関係なくですか？藤宮さんからの白を取りに行きましたね。最終的に藤宮さんも多分ちょっとサントスさんを疑い始めてくれたかな。ロラされたくないから白を目に見ました。確定ではないから。あーそっか、砂の目さんキルに関してローラーを止めたってか、まあ、サントスさんも薄く容疑者に入れたかったっていう。そう、なんかあそこすごい、あの盤面ってなるべく白を詰めていったがあれなのに、唯一あの5人の中で容疑をあの盤面に広げていったなって終わったタイミングで気づいて話できずにうんと思ってあれだったんで、あ、一応あれはあとクロムさんの話と多分交代交代で津田さんの話とやってヘイト分散して、あ、分散してましたね、わざと。なんかそう、なんか死体見つけたのに見つけた方じゃなくて夏目先生の話した方が良くないって言って、いや見つかってる死体の方がしやすくないっていうかちょっと思ったり、そうそうそう、うまかったっすね、来たり来たりしてて、うん、うまかったっすね、分散分散して部屋決めをワンターンとか遅らせよくなと。うん、うまかった感じですね。いや、ダメだな、違和感に気づくのが遅すぎるな、いつもちょっと後に気づくんだよ。いや、うまいっすね、うんうん、ああ、いや、まあ、まあ気づけるだけで多分すごいと思う。なぜわかんないと思う。その場にいたら、この場合ね、なんか展開とかから見てたらね、犯人とか片方分かってるだけでも絶対これパス出してんなとかわかりますけどね。うまいな、ちょっと気づかないんだよな。いやー